皆さんこんにちは。キャンプワーク YouTube メンバーの木場です。今回もよろしくお願いします。僕はキャンプハックで記事を書いている40代後半のおっさんです。好きな食べ物はラーメンで、この時はセブンイレブンのレンチンラーメンをラージメスティンで蒸して作ってみました。さて、食べ終わったら焚き火の準備をしようと思うのですが、今回はとある焚き火台を使ってみます。その焚き火台とは、バンドックの焚き火ロータス、Amazon で4980円です。発売されたばかりの製品ではないので、今更感はありますが、興味のある方はお付き合いください。収納状態を見てみましょう。専用の収納ケースが付属し、その大きさはポケットサイズ。収納サイズは約33センチ ×24 センチ、厚さ3センチです。中身を見ていきましょう。これら4つのパーツで構成される焚き火台です。こちらが火床の上に来るフレーム。組み立てるときはこのように広げます。そしてこちらが足となるフレーム。これまた広げて使用します。これが火床ですね。ステンレスのプレート4枚が連結されています。最後に焼き網。折りたたまれた状態から広げて設置します。以上のように全てのパーツが変形することでコンパクト収納を実現した焚き火台です。それでは組み立ててみましょう。まず足となるフレームを展開して、火床のプレートを1枚形状に重ねます。こちらの突起で外れないように固定します。裏側はこんな感じですね。四隅の穴に足フレームを通して、突き抜けたフレームにもう一つのフレームを合体させます。最後に焼き網を乗せて完成しました。火床のプレートはエッジが鋭いので手袋の着用をおすすめします。収納ケースにシミがありますが、実はこれ血です。自宅でいじっている時に流血しました。組み立ての工程であれと滞ったのは火床のプレートの重ね方でした。しかし慣れれば簡単です。慣れれば簡単だということをこのバットを使って証明しましょう。この通りです。それでは組み立て状態のサイズ等を見ていきましょう。幅と奥行きは37センチ、高さは31センチです。重量は約1キロ。しかし見た目よりもだいぶ軽く感じられます。火床の面積はソロには十二分でしょう。これは長さ35センチの薪ですが、この通り余裕を持って収まります。ただし火床の上部にフレームがあるので、薪の太さは選ぶ焚き火台です。焼き網にはフレームを捉えるフック的な部品があり、ずれにくいようにできています。焼き網の面積はこんな感じ。乗っているのはメスティンと 0.7 リットルサイズのケトルです。それでは実際に焚き火をしてみましょう。まずはバトニングで序盤にくべる細い薪を用意します。焚き付けはフェザースティックで、順調に炎が育ってきました。すり鉢状の火床により薪の組みやすさは上々です。炎の勢いが増してきました。いい雰囲気です。あれですね。飲みたくなってきましたね。同じキャンプ場でキム兄さんやタグッちゃんも撮影しているのですが、多分バレないので飲んでしまいましょう。ハイボールを作ります。
飲みたい気持ちが強く、非常に濃いめのハイボールとなりました。火床上のフレームにより、巻きいじりには若干の窮屈さを感じます。数杯のハイボールを飲んだところで何かつまみを作りましょう。焼き網の出番です。もも肉のステーキを焼いていきます。窮屈な巻きいじりにも少しは慣れてきたような。美味しそうに焼き上がりました。撮影しながらだったのでちょっと焼きすぎましたね。ソロキャンプ、至福のひとときです。もうカメラ止めたいと思っています。さて、何かと邪魔に感じられる上のフレームですが、大きな鍋を使いたい時には重宝しそうです。ただし耐荷重は公表されていないので、大鍋の使用は自己責任です。ちなみに作っているのは僕の故郷山形で盛んな芋煮です。4人分ほどの芋煮が美味しそうに出来上がりました。同じキャンプ場で撮影しているキム兄さんやタグッちゃんに食べてもらおうと思います。さて、片付けるときは焚き火台ごと灰捨て場に持っていくことができます。考えてみたら上のフレームを外す必要はありませんでしたね。こんな感じで灰を捨てに行って、こんな感じで戻ってきました。一泊キャンプでの使用でこの程度変色していました。これからどのように育つのか楽しみです。さて、Amazon で焚き火ロータスを購入する際、こちらの薪スタンドもセット販売されていました。焚き火ロータスとのセットで7689円。この薪スタンドだけだと2709円です。専用の収納袋が付属し、収納サイズは直径14センチの長さ40センチ。重量は約 1.75 キロ。収納袋から中身を取り出しました。組み立て式の足と丈夫そうなコットンの布で構成されます。組み立ててみましょう。足の内部にはテンションコードが貼られていて、何ら難しいことはありません。布の裏側にあるポケットに足の角を差し込んで、こんな感じですね。完了です。これは簡単に取り外しができるので、調達した薪をくるんで運ぶことができます。サイトに戻ってきたら薪スタンドになるというわけです。地面が湿っている時に薪を保護できるということもありますが、薪を持ち運びやすくなるのが一番のメリットでしょう。以上、バンドックの焚き火ギア2つの製品をご紹介しました。焚き火台は必ず変形するので、今後不具合が出るかもしれません。また耐久性も未知数です。そういった経年変化を伝えることができないので、木場のおすすめですとは言えません。しかしサイズ感や構造を知りたかったキャンパーにとって何かしらの参考になったなら幸いです。それでは皆さん、またお会いしましょう。キャンパーク YouTube メンバーの木場でした。ご視聴ありがとうございました。